ホテルや隔離の時。そうだな。およそ500メートル先、西口です。その先、斜め右です。3回行ってる。3回と2回どっちが？まもなく目的地周辺です。運転お疲れ様でした。確か3階だよな、連絡する。G も空いてるけど、どの辺空いてるかわかんない。怖いってな。見るか。ちょっと向こ怖いな、怖いって。こっち空いてない。こっちも空いてない。そうだな。空いてない。こっちは空いてる。空いてるだと思うよ。あれ、ここ。今にこれ隣。これだろ？うん。これだろ？はい。本当入っちゃいけないよ。